はいどうもスリプラです。23日19時に武器ガチャが更新されました。星5武器のゴマの杖や星4武器の洗顔シリーズが登場しています。今回はその洗顔体験に注目したいと思います。まずは洗顔体験の詳細をさっと見ていきたいと思います。はい、名称は洗顔古剣ですかね。メイン効果は見ての通り攻撃力がアップします。注目すべきは特殊効果のリーウェイ出身のキャラクターが1人いるごとにこの武器を装備したキャラクターの攻撃力プラス 7% 会心率プラス 3%、まあ、最大40までという面白い効果がついてます。メインアタッカーに洗顔装備してパーティーメンバーをリーウェイキャラで固めることで効果を発揮します。メインアタッカーもリーウェイキャラであることが望ましいですが、最大効果の40を出さなくても30ぐらいで十分強いと思います。なんでディルックやレザーでも使っていける武器だと思ってます。ということで今回の動画の本題、洗顔パーティーで活躍しやすいリーウェイキャラランキングということでやっていきたいと思います。私の独断と偏見で5キャラまで絞ってランキング付けしました。異論はあるかと思いますが参考程度に見ていってください。では行きましょう。はい、第5位はシャンリンです。まあ、シャンリンは誰もが認めるサブアタッカーなんで、例えばチョーンをメインアタッカーで考えた場合、妖怪を起こせるしリーウェイキャラではないんですけど、ディルックに洗顔を持たせた場合、ユクアキ、ナナ、シャンリンみたいな構成で蒸発、妖怪を狙いつつシャンリンで元素共鳴と突効果次第では炎耐性ダウンだったり炎ダメージアップだったりとかなり活躍してくれます。いろんなパーティーで活躍してくれるシャンリンは洗顔シリーズに欠かせない存在だと思います。第4位はユクアキです。ユクアキの優秀さは誰もが知っていると思いますが、誰でも合わせやすい最強サブアタッカーです。洗顔構成で考えた場合、とりあえずパーティーに入れておいて問題ないと思います。ディルックは相性抜群、チョーンは氷砕きこそ起こしてしまいますが決して弱くはありません。他の体験キャラと相性抜群というわけではありませんが、単純にサブアタッカーとして優秀なんでパーティーの火力底上げができます。洗顔構成にはぜひいてほしいキャラです。第3位はカウンです。洗顔構成で使うカウンは爆発特化型にしてサポート運用しましょう。北斗レザーメインで考えた場合、超伝導を起こして火力の底上げができます。チョーンと組んで元素共鳴で会心率を上げれます。深淵ディルクと組んでも相性は決して悪くはないでしょう。そもそもカウンの爆発は火力もかなり出るんで、洗顔構成でなくても活躍できる強さを持ってます。はい、第2位はナナです。ナナがなぜここまで順位を上げたかと言いますと、リーウェイキャラの中でヒーラーがナナしかいないからです。ユクアキも一応回復できますがあまり当てにはなりません。パーティーにヒーラーは必須です。しかも氷元素ということもあって既存の体験キャラと相性抜群です。最近ショーみたいな自称キャラ持ちが出てきてナナの評価がかなり上がってます。洗顔構成でも必須のキャラになってます。持っている方はぜひパーティーに入れてあげてください。第1位は勝利です。まあこれは文句なしといったところでしょう。勝利は本当に火の打ちどころがないキャラです。もはや説明不要です。勝利がいたらヒーラーはいらないと言っても過言ではありません。洗顔構成を作る際はぜひパーティーに入れましょう。はい、いかがだったでしょうか。洗顔シリーズはかなり面白い武器になってます。使い方次第では星5武器を超えてくるポテンシャルを持っていると思います。もしガチャで引いた方はぜひ使ってみてください。私もいろいろ試したいと思います。今回の動画は以上になります。このチャンネルでは原神の攻略検証、たまにネタ動画をアップしています。原神の情報をサクッと見たい方はぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。では次の動画で会いましょう。